私たちの世界は森や湖や山や川が広がる一つの世界に囲まれている。静かに耳を澄ませばささやきが聞こえる。天国でも地獄でも神でも悪魔でもない。死んだ後に私たちが存在し続ける場所。もうずっとさまよい続けているけれど、まだほんの一部しか目にしていない。そこにいるけれどいない存在。無に溶け込みながら全ての存在になる。別の魂と重なり合うこともあれば、どんな人よりも孤独になることもできる。意志さえあれば不可能なことなどない世界。今でも世界を見守っている。愛する人を見守って、私がここにいることを伝えたい。もう一度だけこの腕に抱きしめて、会いたいと伝えたい。でも近くにいるだけで満足しよう。見えない透明な存在、消えゆく記憶のかけらとして。過去も未来もすべて理解している。そしてすべての可能性も、闇が迫っている。もう少しここにいなければ、私がやらなければ、あの世に何が待ち受けているか確かめる。その前に宙を見つめることがある。通り過ぎていく映像を見つめて、何度も何度も同じ映像が消えないテレビのように流れる。理由は分からないけれど、でもこれだけは知っている。これは現実に起こったこと。一人の時、頭の中で声が聞こえる。私に話しかけ、何かを教えようとする。たまに目を閉じると空を飛べるような、そんな気がしてくる。人を包むオーラが見えるし、部屋を出ずに遠くの場所を見ることだってできる。あ
の人は秘密にしろって。でもとても怖い。特に夜、一人ぼっちの時は。暗闇で何かが動いているから。変な音やささやきが聞こえるから。何でもないって言うけど、音は消えると言うけれど、でもその正体は教えてくれないし、聞くのが怖い。よく同じ夢を見る。とてもリアルな夢。音、匂い、光。本当は夢じゃないって分かってる。まるでエコー、未来に起こることのエコー。準備しよう。あまり時間がない。分かっていることは一つだけ。私は一人じゃないってこと。I'm so afraid I lost you. There's no telling what we'll find down there. How much time do we have after we've activated the self-destruct? We're not coming back. Saturday night, and I'm locked up in here! Can't do it, babe. She's more than amazing. She's magnificent.